隠し君、レオさんと同い年ぐらいだけど、本当尊敬するし、憧れる、こんだけサッカーのことを関してここまで考えて、いろいろな行動を移していくのがすごい。これさ、こういうの自分で読むかって思うかもしれないけどさ、この間ね、ある、まあ、YouTube の収録読んでいただいて出たんだけど、アンチの人と思ってますから、まあ、結構聞かれるんですよ、僕のキャラなんで。なんですけど、それに関して答えるじゃん。まあ、いつもみたいに。まあ、でも喋ってくれてるだけありがたいですからね、みたいな。なんかさ、その、まあ、反対勢力みたいな人のことは話題に挙げてて、褒めてくれたりとか、こういうさ、何挙げてくれる人をさ、読まないのってさ、そっち側を、何悪い方を生き生きさせてさ、悪い方にスポットライト当ててさ、いい方にスポットライト当ててない行為だなと思って、恥ずかしがってないで、褒めてもらったのをちゃんと読んで、そっちの方を上げていかないとダメだなっていうふうに思ってるらしいです。思ってますね。うん。褒められて伸びるっていうか、褒めてくれる人は、だ僕だけじゃなくて、業界全体でさ、なんだっけ、インドとかなんかそういう、なんか、海外のお金持ちへの考え方みたいな。海外っていうか、東南アジアとかだっけ？お金、金持ち最高みたいな。金持ちのおかげで俺ら働かなくて済むぜみたいな。日本もそうじゃん。累進課税だしさ。結局、1000万以上稼いでない人っていうのは、他の人からお金もらってるっていうか、なんかその、免除されてることが多いみたいなさ。そういう話なんでしょ？日本って。っていうなると、お金持ちがいるから自分たちの税金が減ってるって考え方だと、じゃあお金持ち増やして、うん、というかそういう頑張ってる人上げて、うん、もっともっと稼いでもらった方が楽できるじゃないですか。別に僕はお金持ちじゃないですけど、まあそれで言うと、まあ、自分を褒めてもらった時は照れくさいから読まないで、なんかそういうに叩かれた時だけ、そういうことに対して聞かれたら反応してるっていうのは、これなんか、むしろ褒めてくれてる人たちを、ないがしろにして、あ、だったらいじってもらえるし、そっちの方がいいなってなるから、むしろ、今後は本当にちょっとしたことも、ほぼ、まあ、それでもいじんなきゃいけないとか、喋んなきゃいけないことはあるだろうけど、できるだけね、こう褒めてもらったりとか、こう、人を評価してる人の的確にね、そういう話を上げてって、そうじゃなくて、なんかただの愉快犯みたいな人たちを、いや、お前らはこの世に存在してないんだよっていうふうに扱っていくことが大事だと思いましたね。貫いた自分束の間のキング。